徳島で柔道整復師をしている久米と言います。今日はありがとうございました。盛りだくさんな内容で大変勉強になりました。数いる先生の中から側腕賞チャンピオンに任命いただき、その側腕も首の治療や背骨の治療でセミナーの前半で治ってしまい、それが戻ってこないエクササイズも教えてもらったので、これからもしていきたいと思います。腰痛だけでなくて頭痛や手のしびれや股関節のあった先生も治ってしまいびっくりしました。これからも臨床に生かしたいと思います。ありがとうございました。